朝
テニスの練習と今日はなんか朝動画撮ったんだけど撮ってない？今日は撮ってないです。朝テニス練習してトレーニングやって中央トランポリンやって、ね、この人はね最近やってなくて久しぶりのトランポリントレーニングでサボってんじゃないよ。土日がさ試合で忙しくて。そうでやってちょっと今日は豆腐屋さんの豆腐ドーナツ食べます。おからドーナツか。そうだね。どうする？プレーンとイチゴどっちが？好きな方でいいよ。俺イチゴでいいの？いいよ。いいよ。半分にする？いいよ、本当にいい。半分にするとよくわかんなくなるからいい。そうなの？ちょっと食レポしてよ、食レポ。硬い。どういうこと？いや、美味しい美味しい。どういう意味？硬いってよくなさそうな。いただきます。すごい豪華な昼食になりました。今朝トランポリンのトレーニングしているトレーナーの人が昨日焼肉を食べに行ったと聞いて、私たちも焼肉定食にしてみました。どどん、牛もも肉のステーキです。そしてヤングコーンが手に入りました。美味しそう。マヨ味噌ですね。こちらをつけていただきます。で、久しぶりの水菜が無農薬水菜も手に入ったので、筋肉サラダ with 白あえ水菜入りです。そしてそうラーメンね、ずっと食べたかったから担々麺です肉味噌作って、チンゲン菜もわざわざ県内産じゃないのにちゃんと買って準備しました。いただきます。ちゃんと平等に分けれてるか4つのタワーにして数えて半分こしてます。これはもう食べ途中だから、私の方が早く食べてるから少ないけど半分こしました本日の夜ご飯豪華です。これめっちゃ美味しそう。キャベツ、じゃがいも、豚バラ、これいいね、美味しそうで、モッツァレラチーズとトマトで、こちらはきゅうりのお漬物で、大根とチンゲン菜と油揚げの味噌汁、そして長者納豆です。いただきます。